ご視聴ありがとうございます。シンガーソングライターのパクユーです。皆さん、ルイットというメーカーはご存知でしょうか？2010年に創業され、オーストリアを拠点とする主にマイクを製造しているメーカー。このチャンネルでは同社初のオーディオインターフェースコネクト6を以前レビューさせていただきましたが、主力製品であるマイクに関しては音を聞いたことが実はなくって、ものすごく変わったデザインをしているマイクを出しているメーカーなので、こんな見た目でいい音するのかなと、ちょっと食わず嫌いならぬ聞かず嫌い、使わず嫌いをしていたところが正直ありました。同じような印象をお持ちの方も少なくはないんじゃないでしょうか。本日、キングレコード関口大スタジオにて、ルイット製品の魅力に触れられる完全予約制スペシャルイベントが開催され、ありがたいことに日本販売代理店のメディアインテグレーションさんにご招待いただき参加してまいりました。実は今お聞きいただいている音声っていうのは、目の前にあるルイットで一番売れているミドルグレードのコンデンサーマイク LCT440 ピュアで収録しているんですが、なんとこのルイット T シャツとこのルイットパーカーとともにお土産ですと、イベント参加者全員にプレゼントされたもの。まさかマイクがもらえるなんて思ってイベントに参加しなかったので、本当にびっくりしましたし、まあ率直に嬉しかったです。デモンストレーションやハンズオンだけでなく、実際に使ってみてルイットのマイクの良さを体感してくれと、気合と自信の表れだと受け取りました。今日は簡単なイベントのレポートと、メーカーや代理店の方から聞いたお話を交えつつ、ルイットがどんなメーカーなのか、製品のラインナップとともにご紹介したいと思います。ぜひ最後までお楽しみください。このチャンネルは音楽愛好家、音楽制作家の皆さんに向けて音楽に関する様々な動画をお届けしているチャンネルです。年内5万人登録目指して頑張ってます。有意義な動画、有益な動画どんどんアップしていきますので、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。本日のイベントは、ルイット COO の、モーリッツ・ロックナーさんのプレゼンテーションと、シンガーソングライター磯貝サイモンさんのデモンストレーションを交互に行う形で進んでいきました。まず2022年に発売された同社のフラッグシップマイク LCT1040 のプレゼンテーションとデモンストレーション、アルティメットマイクロフォンシステムと銘打たれたこのマイクは、まあ、いわゆる真空管マイクなんですが、FET タイプのマイクのキャラクターとチューブタイプのマイクのキャラクターをブレンドしてサウンドを調整することができる、かなりユニークな機能を持っています。またチューブタイプのサウンドのキャラクターもクリア、ウォーム、ダーク、サチュレーテッドという4つのキャラクターを切り替え可能。指向性の切り替えっていうのも無段階で行えて、1台でサウンドの選択肢をかなり広げてくれるマイクになっています。デモンストレーションでは磯貝サイモンさんの歌とアコースティックギターの演奏を LCT1040 で収録し、 FET タイプのサウンドとチューブタイプのサウンドを切り替えたり、ブレンドの割合を変えたりしながらプレイバックをして、サウンドメイクの可能性を体感することができました。ルイットは自らをテクノロジーの会社だと自負しているそうで、最先端の技術で最高のマイクを作ることを目指しているんだそうです。プレゼンテーションの中で、今も様々なアーティストにファーストチョイスとして選ばれる有名なヴィンテージマイクを例に挙げて、これらのマイクも1960年代とか1970年代、当時の最先端の技術で最高のものを目指した結果生まれたものだと、そんなことをおっしゃっていたのが非常に印象的でした。まあ確かに言われてみればそうですよね。近年創業されたマイクのメーカーは大きく、ヴィンテージマイクのキャラクターをリーズナブルな価格で実現するっていう方向性と、新しい技術や機能を盛り込んだ使えるマイクを作るという方向性に分かれると感じているんですけれども、ルイットは完全に後者に分類されるメーカーだなと改めて感じました。 LCT1040 はルイットの哲学をそのまま形にしたような製品だなと思います。価格は約50万円と、まあ、かなり高価ではあるんですけれども、同社のマイクの中でなんと現在2番目に売れているそうです。
マイク選びに時間的な制約があるような現場や、いくつものヴィンテージマイクを揃えることが難しい小規模、中規模のスタジオ、または自宅録音を積極的に取り入れるクリエイターに向いている製品だと紹介されてまして、実際にハンズオンでも試してみましたが、真空管の粘っこいサウンドっていうのはしっかりと感じられましたし、モードの切り替えやブレンド比率の調整によるキャラクターの変化っていうのもすごくわかりやすかったので、マイクを3本、4本購入するのと同じようなメリットを享受できるっていうふうに考えたら、まあ50万円っていう価格も、そんなに悪くはないのかなっていうふうに思ってしまいました。 LCT1040 に続いてオーディオインターフェースのコネクト6、こちらは過去にレビュー動画出してますので、気になる方はぜひそちらをご覧ください。そして新しく発売された真空管マイクのピュアチューブのプレゼンテーションと、最後にハンドヘルドコンデンサーマイクの MTP-W950 のプレゼンテーションとデモンストレーションが行われました。 MTP-W950 はスタジオクオリティのサウンドをステージへというコンセプトで作られたライブステージ用のマイクです。今回のデモでは LCT1040 との聴き比べ、まあ、フラッグシップのこうスタジオレコーディング用のマイクとの聴き比べっていう形になってしまったので、正直あんまり良さが伝わってこなかったんですけれども、コンデンサーマイクでありながら、ハウリングにかなり強いっていう特徴があるそうで、他社のマイクと実際に使用するシチュエーションに近いシチュエーションで比較してみたいなっていうふうに感じました。ハンズオンコーナーでは、同社のレコーディング用コンデンサーマイクの LCT640TS、LCT540S、ピュアチューブ、LCT940、LCT1040 の5機種を試すことができました。どのマイクも見た目に反してとても上品でクリアな音がするのに驚きました。コストパフォーマンスっていうのを考えると、 LCT640TS とピュアチューブがかなりいいなと思いました。特にピュアチューブ魅力的だなと感じました。ちゃんと真空管の音がしてましたし、専用のショックマウントとポップフィルターもかなりしっかりしていて、ボーカル録音に最適化されたチューニングっていうのも多くのユーザーのニーズにマッチするんじゃないかなと思います。この LCT440 ピュアにも付属してるんですけれども、ルイットのマイクは専用のポップフィルターもまた特徴で、磁石で簡単に着脱をすることができて、でこれがメタルの二重構造になってて、ウィンドノイズを軽減する力もめちゃくちゃ強いんだそうです。よいしょ。LCT440 ピュアのレビューはまた別の動画でじっくりやろうと思ってますので、気になった方はチャンネル登録と通知をオンにして、ぜひそちらの動画もチェックしていただけると嬉しいです。 COO に直接質問ができる時間っていうのもありまして、僕はこのずっと気になっているルイットの特徴的なデザインについてちょっと聞いてみたんですけれども、他のメーカーのマイクっていうのはやっぱりヴィンテージマイクの、まあ、みんながこう馴染みのあるあのデザインっていうのに寄せていく傾向やっぱ強いんですけれども、中身が違う、まあ、新しい技術をたくさん取り入れた全く今までのマイクと違うものになってるんだから、それがパッと見た時にわかるような外側も全然違うデザインにした方がいいんじゃないかと、そういった考えがあるそうです。皆さんはこのデザインについてどう思いますか？いかがでしたでしょうか？まあ、僕は弱小 YouTuber、貧乏ミュージシャンですので、ルイットのマイクずっと気にはなってたんですけど、買って試すってなるとやっぱどうしてもお金の問題で優先順位が下がってしまうよね。製品の魅力に触れる機会が今までなかったんですが、今回イベントのハンズオンで、一通りのマイクを試せて、でマイクをプレゼントしていただいて、取っかかりっていうのができたので、今まで以上にこうルイットっていうメーカーに注目して、でしっかり皆さんに情報を発信していけたらなと思っています。僕のチャンネルは特に、まあ、予算の限られた音楽制作初中級者っていうのを意識してますので、価格の面からエントリーモデルの LCT240 と、この LCT440 ピュア、そして先ほどもご紹介したピュアチューブがかなり気になってます。説明欄に製品の詳細がわかるページのリンク貼ってますので、ぜひ皆さんもチェックしてみてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんのコメント、チャンネル登録、高評価が動画制作のモチベーションにつながってます。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。また次の動画で。